お、それはどうも。え、何？何ですって？皆さん、おはようございます。ただいまのアイラトーン時刻は2023年5月17日水曜日の午前11時25分です。そういえば今日こんなご相談を受けたので皆さんにもお願いしておきますね。相談内容は、浜辺で倒れている人を見かけたけどどうしたらいいかというものだったのですが、そういう場合は繰り返しお声掛けして助けて差し上げてくださいね。それでは本日も良い一日をお過ごしください。ほい、ということで今回もやっていきたいと思います。見て見て、ズボンと靴と髪色変えたいや髪色めっちゃ迷ったんやけどさ。お、どうしたどうした。あ、アイノさん、ごめんなさい、考え事をしてて。今の生活は楽しいんですけど、この島を出て新生活を始めるのもいいかなって考えてて。多分よくないよアイノさんにそう言われたら引っ越すなんてできません。引き止めてくださって正直なところ嬉しかったです。ありがとうございました。多分毎回毎回ね、ちょっと思ってること違う子たちが思い悩んでるんですが、私が別にいいよって思っとる子たちはね、なんか全く思い悩むことなくこの島での生活をエンジョイしよるけどいや、エンジョイすることはいいことなんだけども、だけどもよ。あった、メッセージボトル。そこのラッキーなお前へ。こないだうっかり寝落ちした時に夢の中に出てきた料理を完璧に再現してみたんだ。はっきり言ってすげえ自信作だから、このうまさをお裾分けしてやるよ。絶対作ってくれよな。意外と器用なピースより。ピースってどんな子だ。あ、料理か。キャロットスコーン。え、料理パターン初めてじゃない。初めてじゃないかな、このボトルからの。キャロットスコーンのレシピを覚えた。キャロットスコーン、待って、どんな感じ。あー、なんか見た目めっちゃ美味しそうなんやけど。ただ全粒粉、砂糖、人参、本当になんかほぼ素材の旨味みたいな感じ。素材の甘みか。お、島で過ごすかけがえのない時。あ、活動した日数ね。なるほどなるほど。おう、300日いった肩書きゲット。もはや MVP。 たぬきマイル3000マイルゲット。めっちゃやな。いや、でも言うてなんだかんだまだ300日まだ300日です。でジョニーをちょいと助けに行きますか。ジョニー、ジョニーやなんか最初の頃に比べてさ、静江さんのあのアナウンス若干変わったよね。ジョニーの、うっと、いた。うわ、こんな騒がしい感じの場所に。待って、ハニワちょっともらってくねちょっと目の前で倒れてるジョニーを無視してハニワもらってくね。埋めとこうっと。ここにするか。待って、そっち、まあいいや、人んちの前やけど。ハニワのかけら、違う違う、ピクニックバスケット埋めないでくれ。なんか位置的に微妙に忘れてそうはい、これね。オッケーオッケー。じゃあちょっとジョニーに声かけに行きますか。一旦見捨てたジョニーに。やめて、食べないで、私の分ちゃんと残しておいて。何去ろうとするな。5 minutes、 あと5分だけ。起きろ、むにゃ。なんだか足が冷たくてたまらない。海だからな。う、口の中がしょっぱい。海だからな。今日は学校休みます。グー。
いくつなの君。おはよう。八丁。冷えますね。私海にどのくらい浸かっていたんでしょう。翼の先がすっかりシワシワですよ。シワシワ。おお、誰かと思いきやエナさんじゃないですか。なんという偶然。実は私また嵐に巻き込まれて遭難してしまったのです。ジョニー一生の不覚、速やかに仲間に連絡して早く助けに来てもらわなければ。ほらこの通信装置さえあれば。その通信装置さ、毎回毎回めちゃくちゃボロボロに壊れよるけど大丈夫？毎回毎回修理して使いよるってことよね。オーマイゴッシュ、私の大事な通信装置が壊れちゃってます。バッキバキに割れて通信装置のパーツがほとんどなくなってます。これでは私の仲間たちが見つけ出してくれるのをただ待つしかありません。しかしそれでは一体いつになることやら。親切なあなた、私の通信装置のパーツを探してくれませんか。まあまあまあいいでしょう。ありがとうございます。あなたはなんと親切な人なのでしょう。通信装置のパーツはおそらく砂浜に埋まっていると思います。数は5個ほどあれば多分大丈夫です。仲間たちがきっと私のことを探し回ってるはずなので、私は船を見逃さないようウォッチングしています。パーツ探しの方は任せするのでよろしくお願いします。いやでもこれさ、いつも思うけどさ、街中なわけじゃなくて砂浜で探しうるわけやろ。で砂浜から船をウォッチングしうるわけやろ。探しながらできるよね。それやったら船を見逃すかもしれんとかそういうこと。全然海の方なんか向いてない時の方が多いやん。一緒に探してくれてよくってよ。探してくれてっつうかお前のなんだけどな。あと4つだ4つ。うん。現れたかと思った私の足跡だった。どこだどこだどこだ。足跡がね、ちょっとあ、こっちに来たらあれか。ジョニーの分の足跡までつくけん。より一層、探さないどころか、邪魔までしてくる感じ。え、待って、全然ないんやけど。なんならジョニーに話しかける前の方がいっぱい砂吹いてくれよった気がしますけど。もうなんかジョニーが倒れとる時点でさ、もう砂の中には正直パーツは埋まっとるわけやん。出てくるようにしてくれんかな。それとも実はもしかして出てくる？ジョニーに話しかけんでも。それはないんかな。話しかけて初めて貝からパーツに変わるんかな。なんか最初から集めとったら面白そうじゃない？反応。めちゃくちゃなんか、早く終わりそう。巻きで。え、マジで全然ないやん。どうした？さっきまであんなにね、ピュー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 砂吹きおったのに。来たー。は。いや、普通にアサリかーい。違うんすよ。あー違う。はい、うじゃー。いやでもさ、あれよね、砂を吹き出しよるわけやん。貝の場合はもちろんわかるんやけど、通信装置はどうやって砂を吹き出してるんだ。どういう仕組みなんだ。はい、3つ目。あと2つだよ、あと2つ。あと2つ。そろそろこっち側にもまた。よし。はい、4つ目。やっぱジョニーが倒れとるところが一番いっぱい通信装置落ちてるとかそういうのないんかな。
そこに打ち上げられた時に散らばったんかもしれんしね。やとしたら全てその砂浜にあるかも。めちゃくちゃ離れた位置に通信装置だけね言っとるのもなんかよくわからんやん。波でさらわれてったんかもしれんけど、なんか久々に見た気がする。この子なんやった？違う、石じゃなくて。何やったっけ？大紫やっけ？そんな名前じゃなかった？あ、あっとった。日本の国鳥。パタパタパタって何回か羽ばたいて、スーってなんか滑空するやつ。え、実際の飛び方もそんな感じなんかな？まあ、わざわざそんな変、そんなね、変な特徴つけんよね。ゲーム用に。実際飛び寄るの見たいな。虫嫌いなんですけどね。なんなら蝶ですら、じっと顔見たら気持ち悪いよねとかいうレベルで嫌いなんですけどね。うん、遠目で見たら、楽しめると思うけん。いや、遠目にさ、普通にあそこに蝶が飛び寄るぐらいの距離感やったら全然可愛いと思うよ。パッと見ね。この間さ、めちゃくちゃアゲハチを飛びまくりよったんやけど。なんか私の中で蝶々ってさ、あ、でもそっか、まだ5月やもんな。それ飛び寄るか。春のイメージなんよねーって思ったけど、気温が高くなってきただけで、全然春っすね。集まったよー。見つかりましたか？あったよ。はい。おお、これはまさしく私の通信装置のパーツ。治るかい？ベリーベリーサンクス。これで通信装置は治ったはず。ジョニーより、これでよしと。メッセージ送った？恩人のあなたには後日お礼の品を送ります。助かりました、本当にありがとうさんです。そうだ、そういえば前回常吉のところで買ったあの美術品は本物だったんだろうか。届いてるよね、きっと。ちょっと寄贈しに行こう、稲荷マーケット。ご注文いただいた美しい彫刻をお届けします。素晴らしいアートをお楽しみください。なお返品も受け付けておりません。さーて行きますか、寄贈しに行こうぜ。かわいい、めっちゃ笑顔。何やってたの？そんなところで筋トレ？あら、エナさん、ご機嫌いかが？素敵ね。話しに来たよ。午後の予定は？と。この時間に予定を整理しておくと、一日無駄なく過ごせそうね。素敵ね。筋トレしながら鼻の匂いでも嗅いでたのか？さあ、とりあえず出しますか。美しい彫刻。エタ君起きて。グゴは、すみません。おはようございます、アイナさん。アイナ博物館へようこそお越しくださいました。私に何かご用でしょうか？寄贈させてください。お、それはどうも。え、何？何ですって？お預かりできるものがないだって？虫、魚、海の幸、化石、それから美術品を持ってきたはずですけど、私。プロのものを入手された際は、寄贈のご協力、お願いします。え？美しい彫刻は違うというのか？なんてことだよ、無駄金じゃねえか。くそー。美しい彫刻が。違ったのか。え、あっちの島で買うものは違うというか、寄贈するものではないとかいうことじゃないよね。その本物偽物とかじゃなくて、そういうわけじゃないよね。あっちの島で買おうが寄贈できるよね。え、わからない。すでに寄贈済みとかそういうことか。え、あんなスカスカな中、私はわざわざ寄贈済みのものを選んでしまったとか。なんかありそう。つらー。
はい、ということで、じゃあ今回はこの辺で終わりにしたいと思います。最後まで見てくださってありがとうございます。よろしければチャンネル登録、グッドボタン、ツイッターフォローお願いします。最初から見てもいいよという方は動画の概要欄に再生リストのリンクを貼ってますので、そちらからどうぞ。いつもたくさんのコメントありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。またねー。めちゃくちゃ楽しみにしていったんですけど寄贈ね、美術品まだまだ空いとるけんと思って集めていこうとしとったのに心が折れる。